片付けを始める前に必要なのは、理想の暮らしをイメージすることです。お家の中でどんな時間を過ごしたいですか？どんなものに囲まれていたいですか？それは自分がどんな人生を生きたいかを考えることです。理想の暮らしを考える時のポイントは、できる限り具体的にイメージすること。朝起きたら何をしたいのか、夜寝る前にどんな時間を過ごしたいのか、自分が理想の暮らしを送っている映像が頭に思い浮かべられるくらい細かくイメージしてみましょう。理想の暮らしを思い浮かべることで、片付けのモチベーションをキープすることができます。これはあなたがときめく人生を送るためのファーストステップです。